新入学生の皆さん、ご入学おめでとうございます。自分の目標に向かってこれからも努力して、自分の夢を叶えてください。僕もチームの夢、自分自身の夢のためにこれからも努力して頑張っていきます。今日の試合では、皆さんに勇気を与えられるように、最後の声が鳴るまで全力で戦い抜きます。応援のほどよろしくお願いします。ご入学おめでとうございます。保護者の皆様にも心よりお祝い申し上げます。有意義な学校生活を過ごされることを願っています。今日の僕たちの最後まで諦めない姿を学校生活にも生かして頑張ってください。新入生の皆様、ご入学おめでとうございます。これからたくさんのことを勉強し、夢に向かって頑張ってください。今日は応援よろしくお願いします。選手から新入学生に向けてのコメントのメッセージでした。じゃあ改めて代表しているサポーターの皆さん、新入生にどれくらい拍手いきましょう。